皆さんこんにちは、みかんくるです。今回はコーナー2コーナー、角から角に向かって編む編み方でグラニー編みの長方形マットの作り方をご紹介いたします。材料です。今回使用するのはエッグブラムさんからご提供いただきましたコットンビーザバッグのカラーナンバー6番のデニムブルーと7番のアイスミントです。かぎ針は 3.5 ミリ、6号のサイズを使用して編んでいきます。まずはじめに、鎖編みを編むための、はじめの結び目を作ります。ここから鎖編みを6目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、1つ目の鎖編みの裏山に針を通します。糸端をくるっと向こう側に回して目の表側が針の上に来るように持ち替えます。この形のまま引き抜き編みをします。これで鎖編み6目の輪の形が出来上がりました。次にここから鎖編み3目を編んで立ち上げます。次に輪の中に長編みを4回編み入れていきます。この時はじめの糸端を一緒に編みくるめるようにします。長編みを1、2、3、4回編めたら、続けて鎖編み3目を編んで立ち上げます。編み地を裏向きにひっくり返します。長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回編み入れていきます。1回、2回、3回。次に長編み3目を飛ばして最後の長編みと鎖編みの間のスペースに、ここには長編みを4回編み入れていきます。1回、2回、3回。4回。最後に鎖編み1目を編んでほどけないようにしてから糸をカットします。5センチぐらい残したところでカットします。これでまずは2段までが編めたことになります。今回は2段ごとに色を変えて編みますので、3段目では糸を持ち替えて編んでいきます。まず最後に編んだ長編みの頭に針を通します。ここから次の糸を手前に引き出します。ここから鎖編み3目を編んで立ち上げます。ここで編み地を裏向きにひっくり返します。
最後の長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回編み入れていきます。この時2本の糸足を一緒に編みくるめるようにしながら長編みを編みます。1回、2回、3番目の長編みを途中まで編みかけの状態にしたら、今持ち替えた色の糸端を針の上にこのようにかけます。この形のまま最後に長編みを完成させます。すると糸端が少し上に上がったようになっています。この糸端はこのまま置いておいて、先ほどの編み終わりの糸端は次の長編みの中に自然に隠しておきます。このように糸始末をしながら編んでいくと、最後に糸の始末をする手間が省けると思います。次に長編み3目と長編み3目の間のスペースに、ここに長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回、次の長編み3目を飛ばして、最後の長編みと鎖編みの間のスペースに、ここには長編みを4回編み入れます。1回、2回、3回、4回、これで3段目が編めたことになります。次に続けて鎖編み3目を編んで立ち上げます。編み地を裏向きにひっくり返して、すぐ下の長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回、次の長編み3目を飛ばして、長編み3目と長編み3目の間のスペースに長編みを3回編み入れます。1、2、3回、次の長編み3目と長編み3目の間のスペースに先ほどの糸端を編みくるめるように、ここに長編みを3回編み入れます。1、2、3回、最後の長編み3目と鎖編みの間のスペースに、ここには長編みを4回編み入れます。1回、2回、3回、
回。これでまた2段編めましたので、最後にほどけにくいように鎖編みを1回編んでから糸をカットします。また5センチぐらい糸を残したところでカットします。これで4段目までが編み終わりました。出ている糸端はもうすでに編みくるんでいますので、短くカットしてしまって構いません。次にまた5段目で糸を持ち替えて編んでいきます。先ほどと同じように最後の長編みの頭に針を通して、ここから糸を裏から手前に引っ張り出します。鎖編み3目を編んで立ち上げます。編み地を裏返して、長編みと長編みの間のスペースに、長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回目の長編みを編みかけの状態にしておいて、今持ち替えた糸を針の手前から向こう側に引っ掛けます。編みかけになっている長編みをこの状態のまま最後に完成させます。糸が少し上に持ち上がりました。編み終わりの糸は自然に長編みの中に隠しておきます。長編み3目と次の長編み3目の間のスペースに長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回、次のスペースにも長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回、次のスペースにも同じく長編みを3回編み入れます。1回、2回、3回、最後の長編み3目を飛ばして鎖編みの手前のスペースに、ここには長編みを4回編み入れていきます。1、2、3、4回、続けて鎖編み3目を編んで立ち上げたら編み地をひっくり返します。長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回編み入れます。1、2、3、次のスペースにも長編みを3回。1、2、3、
次のスペースにも長編みを3回。1、2、3回。次のスペースにも長編みを3回。1、2、3。次のスペース、糸の下に針を通して、同じく長編みを3回編みます。1、2、3。最後、長編み3目を飛ばして、鎖編みの手前のスペースに、長編みを4回編み入れます。1、2、3。4。これでまた2段が編めましたので、最後に鎖編み1目を編んで、ほどけにくくしてから糸をカットします。ここまでで、端にある長編み3目の塊を数えてみると、1、2、3、4、5、6段が編み終わったことになります。同じ要領で13段まで編み進めていきます。同じ作業を繰り返しながら13段までが編み終わったところです。この長さが長方形の短い辺の長さになります。もっと大きく編んでみたいという方はこのまま続けて高さを上げてみてください。長方形の短い辺の長さまで編めたら次に角を編んでいきます。まずはこれまでと同じように鎖編み3目を編んで立ち上げます。編み地を裏返したら、すぐ下の長編みと長編みの間には編み入れずに、次のスペース、ここに長編みを3回編み入れます。2回、3回。残りのところはこれまでと同じようにそれぞれ長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回ずつ編んでいきます。同じようにしてまた端まで編んでいきます。同じように繰り返しながら反対側の最後のすぐ手前のところまで編んできました。一番最後のところはこれまでと同じように鎖編みと長編みの間に長編みを4回編み入れます。最後に鎖編みを編んでから糸をカットします。また糸を持ち替えて、
これまでしたのと同じように一番最後に編んだ長編みの頭から糸を引き出します。鎖編み3目を編んで立ち上げます。編み地を裏向きに返したら、これまでと同じようにすぐ真下の長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回編み入れます。次のスペースからも同じように長編みと長編みの間のスペースに長編みを3回ずつ編み入れながら反対側の角まで編んでいきます。同じように長編み3目を繰り返しながら編んできました。最後の長編み3目と長編み3目の間のスペースにはまずは長編みを2回編み入れます。1回、2回、3回目の長編みを編みかけの状態にしておきます。この状態で針に糸をかけたら、先ほど角を作った鎖編み3目の下のスペースにもう一つ編みかけの長編みを作ります。この2つを1つにまとめて長編みの2目一度にします。続けてここから次の段に進むために鎖編み3目を編みます。編み地を裏返してから初めのところには編み入れずに、次の長編み3目長編み3目の間のスペースに長編みを3回編み入れます。1、2、3、また同じように繰り返し長編み3目を端まで編んでいきます。最後のスペースには反対側でしたのと同じ編み方をします。鎖編み3目を編み入れずに、鎖編み2目と編みかけの長編みを作ります。最後の鎖編みの内側にも長編みを途中まで編みかけの状態にします。これを一つにまとめて長編みの2目一度を作って、これで角が出来上がりました。鎖編み1目を編んだら糸を5センチほど残してカットします。この後は両側で減らし目をしながら、このように角に向かって編み進めていきます。まず最後に編んだ長編みの2目一度の頭に針を通します。
ここから次の段で編む糸を引っ張り出します。鎖編み3目を編んで立ち上げてから編み地を裏向きにひっくり返します。すぐ根元には編み入れずに次のスペースに長編みを3回編み入れます。ここでもこれまでと同じように糸の始末をしながら編んでいきます。1、2、3回、編み始めの糸はここでは一度軽く一目絡ませる程度にしておいて、最後に縁取りを編むときに一緒に編みくるめて始末をすることにします。次のスペースからもそれぞれ長編みを3回ずつ繰り返しながら端まで編んでいきます。最後の長編みと長編みの間のスペースには長編みを2回と長編みの2目一度を編んで段を終わらせます。この後も同じ作業を繰り返しながら減らし目を続けて角まで編んでいきます。同じように繰り返しながら角まで編んできました。最後に長編み3目の塊が1つになったら鎖編み3目を編んで最後の角を作ります。裏向きにしてから鎖編みの下のスペースに引き抜き編みをします。次にここから縁取りを編んでいきます。鎖編み1目を編んで立ち上げたらまた元の向きにひっくり返します。今最後に作った鎖編み3目の角のところから編み始めていきます。このスペースにまずは細編みを3回編み入れます。1、2、細編み3目が編めたら次の左側のスペースに移って、ここにも同じく細編みを3回編み入れます。3回、次のスペースにも細編みを3回編みます。同じように1つずつ左にずれながらすべてのスペースに細編みを3回ずつ編みながら1周編んでいきます。細編み3回ずつを繰り返しながら3辺を編んできました。最後の辺を編んでいきます。最後の辺もこれまでと同じように細編み3回を繰り返しながら編みますが、出ている糸端を一緒に編みくるめるように糸の始末をしながら編んでいきます。まずは次のスペースに移って
細編みを3回。次のスペースに移って糸端を一緒に編みくるめるようにしながら細編みを3回編みます。次のスペースにも糸を編みくるみながら細編みを3回編みます。次のスペースでは次の糸を編みくるめながら編んでいきます。次の糸が出ているところに来たら次の糸を編みくるめながら細編みを編みます。一周できたら縁取りの初めに編んだ細編みの頭に引き抜き編みをします。最後に糸の始末をして完成になります。糸の始末ができたら、これでグラニー編みの長方形マットの完成になります。今回も最後までご視聴くださいましてありがとうございました。